自分は妹が障害を持っておりまして、そういう学校には親しみがあったんですけど、おそらく見てる視聴者の方が、うん、イメージつかない方もいらっしゃるので、聖法学園について校長先生から軽く説明をいただいてもいいですか。はい、聖法学園ですね、まだできて12年目かな、新しい学校なんですが、知的障害の高等部とそれから肢体不自由の小中高がある。知的障害の高等部はですね、職業学科といってですね、知的障害があっても 100% 企業就労をさせるという学校でですね、比較的軽度の子が入ってくる学校です。で、教育課程もですね、企業就労に特化した内容になってますので、4つの企業就労コースがあってですね、それを学校で勉強しながら、その後現場実習を繰り返して、最終的には全員が企業就労するという形です。まあ、基本的には障害者雇用枠の就労なんですけれども、そういった形の職業学科という学校になります。あとは肢体不自由の、こちらは普通科なので、小中高の肢体不自由の子が通ってきているという学校です。で、他の学校と大きく違うのは、いわゆる入試がある特別支援学校でだけれども、定員制なので入試があるので、必ずしも入れるところではないというところですか。ありがとうございます。先生、東京都なのかな、の YouTube チャンネルで、学びゅーっていう学校紹介 VTR ありますよね。はい、あれを拝見させていただいて、まあ、実際に子どもたちが出て やってましたけど、びっくりしたんですよ、自分。でしかも本当、就業率がほぼ 100% ですよね、ずっと。そうですね。そうですよね。はい、で、実際ちょっと今回お聞きしたかったのが、本当に自分が考えて知ってるのが昔の話なので、ちょっとこう古いことを言ってたら申し訳ないんですけど、実際にその子どもたちがじゃあ就職をするときに、やはり先生から見て壁というか苦労する点っていうのはまだいろいろあるんですかね。そうですね、やはり就職率は100なんですけれども、はい、今注目しているのは定着率の方なんですよね。あ、なるほど。実際働き出すといろいろな困難なところがあって、続かないっていう生徒も結構いるので、今のところやっぱり定着率はそこまでそのまま就労が続いてるというわけではなくて、転職をしたりとかいう子も結構いますので、その辺がまず壁なのかな。今はだいぶ世の中も変わってきまして、企業の方もですね、法定雇用率というので、うん、障害者を一定の割合はもう雇用しなければいけないという法律があるので、うん、まあ、そういう追い風もあって就労がどんどん進んでるっていう現状があるんですね。ただその後を定着させるためには、職場と生徒を緻密にマッチングしていかないと、本当にこの子に合ってる職場なんだろうか、あるいは本人が本当にここで頑張りますっていう自己決定できたのかっていうところが今すごく大事に思ってるところで、まあ、一番そこは難しいところだと思います。ホームページに最近の説明会かなんかのがですね、PDF が貼ってあって、それちょっと見させていただいたんですけど、そこに目指す生徒像をご理解いただくっていう文言があってですね、普通ではない学校っていうふうに理解をされやすいところで、山本校長先生が思うその目指す生徒像っていうのをちょっと個人的にすごく聞きたくてですね、ちょっと教えていただいてもいいでしょうか。そこまで理想的な形でその目指す生徒像って言ってるわけではなくてですね、やはり就労を目指す学校なんだよっていうのをちゃんと理解してもらうためが一番大事なんですよ。中にはやっぱり高校卒業してすぐ働くっていうことに親御さんも含めて抵抗があったりもするので、そうは言ってもうちの学校は卒業後もう働くんだよっていうところをちゃんと理解してくれることがとても大事なんですね。なので、まあ、そこでああいった書き方をしてるっていうのが本当のところなんですけれども、うん、もう少しね上の学校に行きたいとか専門学校に行きたいっていう気持ちも芽生える場合もあるんですけれども、基本的には特別支援学校なので、はい、高校卒業資格は取れないんですね、うん、なので、はい、大学進学は厳しいんです。全くできないわけではないんですけども、はい、実際問題は厳しい状況ですし、うん、そうではなくてやっぱり働くことで、まあ、社会参加する自立するっていうことを目指す学校だということをちゃんと理解して来てほしいっていうところでああいう書き方をしてるんですがね。食品コースの子たちが作ってたパンがすごい美味しそうでですね。美味しいですよ、あれは。本当に美味しい。地域の方でも買えるんですか。はい、今ちょっとコロナで売ってないんですけれども、あ、そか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 、地域にも販売してますし、はい、実はですね、あれすごいのは業者登録してるんですよ。要するに一般のパン屋さんと同じレベルの資格を取ってるんですね。すごい。保健所に全部登録してあるんです。なので年に数回食品コースが作ったパンを給食に出す、はい、授業の材料費を使ってパンを作って、それを給食に出してお金をもらって、でまたそれは東京都に流入するっていうややこしいんですけれども、そういうようなこと、ね、いや
とコロナが本当落ち着いていけるようになったら多めですもんね先生。そうですね、ぜひ来てください。まあ、ぜひ行かせていただきます先生、うち あのユーザーの子とか見てくれてる勉強してる子たちって結構学校の先生目指してる子もちょこちょこいてですね、でいろいろまあ相談乗ったりもするんですけど、例えばその特別支援のことにちょっと興味を持ってることも実は結構いてですね、うん、でもやっぱり情報が入ってこないんですねその子たちって、うん、そうですね、学校の先生に聞いてもちょっとよくわからないっていうふうになってしまうんですけど、うん、特別支援の先生ちょっとやってみたいなって思ってる子がいるときに、学生のうちに例えばこういうことを勉強しておいたらとか、こういうことを経験しておいた方がいいよとかっていうことってありますか？何かアドバイスすることがあればちょっとお聞きしたいなと思ったんですが、まあ、とにかく学校に来てみることですよね、あの特別支援学校に、うん、あのおっしゃるようにすごく、まあ、ハードルが高いというわけではないんですけれども、やっぱりなかなか学校に入ってきてもらえないっていうのもあるんですよね。なので私はいろんな機会にぜひ来てほしい、まあ、学校公開ですとか、はい、あのいろいろとありますので、そういったところで来てもらう、その例えば東京都の制度でチャレンジ雇用っていう制度があって、はい、あの学校でお試しで働けるような制度があるんですね。でそこで実際に学校に入ってみて、初めて特別支援学校に入ったんだけど、うん、こんなにあの普通に授業をやってるんだとか、子どもたちこんなに元気なんだとか、こんなに可愛いんだっていうのを初めて知ったっていうところで、あのぜひ特別支援学校でずっと働いていきたいっていう気持ちを持ってですね、介護福祉の資格を取って、で特別支援学校でまた働けるように頑張ってる人たちもいるんです。で実際やっぱりその入ってみるとやっぱり全然違ってくると思う。で大学生のボランティアなんかも来てくれるんですけれども、大体そのやっぱり教員採用試験受けるんでしょって言うと、はい、でも小学校で受けますって大体言ってるんですけれども、はい、大体1年ぐらいやってるとですね、やっぱり特別支援で行きますって言ってくる子は何人もいて、はい、まあ、自分もそうなんですけれども、東京都に受かったのは中学の英語で受かってるんです。まあ、私の頃はその特別支援っていう枠組みなかったので、うん、はい、中高 あの受かった人の中から養護学校行きたいですかっていう欄があったり、はい、もう一個はそうなんですね、そうだね、もう一個は東京都だったので、はい、僻地に行けますかっていう欄があありますよねなので僻地の欄とその養護学校の欄があって、私はもう教員になりたかったからどっちでも、はい、どっちも丸したんですね。そしたらその最初に来たのは八丈島だったんですよね。で面接で受けたら第1問目がお酒飲めますかって言われて、私飲めないんですよあんまり。あ、そうなんですね、はい、そしたら、あ、じゃあ島無理ですって言われて落ちちゃったでそんなことか、はい、そう本当そうなんですよ。いや、でその次に来たのがあの、はい、盲学校だ。あ、そうなんですね。で盲学校でもぜひやりたいっていうことで、うん、採用してもらって、はい、だから盲学校最初はあの展示で英語を教えてました。うん、あ、そうなんですね。でちょっと話変わるんですけど、もしかしたら私、はい、NHK でハイチさんを拝見させてもらってると思うんですよ。はい、ありがとうございます。板書をすごく緻密に計算して作るじゃないですか、ホワイトボードの、はいはい、その盲学校で英語を教えてた時に、はい、思ったんですよね。この子たちに板書で教えてあげれればもっとうまく教えられるんだけどなっていうの、うん、そんなところをね、ハイチさんの映像たの今思い出しました。あ、そうなんですね。もちろん全盲だったりとかしたら自分の動画ってなかなか難しいかもしれないんですが、まあ、軽度だと思うんですけど、その知的障害をお子さんが持ってるお父さんお母さんから連絡いただくことも結構最近増えまして、普通にまあ学校に通ってる子たちをイメージで作ってたんですけど、自分のこういう活動が障害を持ってる子たちのプラスになりうるっていうのを初めてそこでちょっときっかけをもらったんですね。 YouTube を通して例えば何か障害を持っている子たちに教育っていう面で何かできることってあると思いますか？そうですね、知的障害教育って生活中心主義っていうのがもう根底にあるんですよね、はい、要はリアルとタイアップすることがこの子たちには大事だと、うん、何でも実際に生活の中で経験させながらそこで学んでいくっていうことがまず大事だとなると、やっぱりどうしてもリアルが必要ですね。でそこでじゃあ YouTube じゃあのできないのかっていうのとはまた違ってですね、今回その例えばコロナであの特別支援学校もみんなオンラインにどんどん切り替えていったんですよね、うん、はい、あの YouTube とかはオフィシャルに認められて なかったんですけれども、はい、もうそんなこと言ってられないって東京都教育委員会も何でも Zoom でも YouTube でも使っていいよっていう話になったので、うん、でやっぱり子どもたちにすごく受けが良かったわけですよ。うーん、でそれを見て思ったのはやっぱり知ってる教員の顔が出てるからなんですよ。うん、
YouTube で、あ、何々先生だ、だからあの子たちは何度も何度も見ますから、うん、その時にやっぱり申し訳ないんですけど、ハイチさんのような形で教材がだけ提示されていると厳しいかなっていう感じはするんです。うん、じゃあ知らない人がやってるからダメかっていうとそうではなくて、はい、その YouTube の人が親しく思えるようになれば、うん、彼らに十分授業ができると思うんです。うん、まあこれでもやっぱり顔が必要なんじゃないかなって思うんですよ。まあそうですよね。実際やっぱり子供たちからしたら知ってる先生が出てるのがベストだと思うんですよ、自分としては。え、ちなみにその作られた動画ってどういうあの内容があったんですか？あのみんなで歌を歌おうだとか体操をしようだとか、あとはもうズームを使ってオンライン広場っていうので、はい、まあ、100人だと収集さすがに使うかったんですけど、はい、そんなのもやってました。そうなんですね。だからやっぱりそういう意味ではあの知的障害があるからオンラインは無理っていうのではないと。うん、でよっぽどねあの今の子どもたちのデジタルネイティブ子どもたちだから、うん、あの全く抵抗なくどんどん入っていけますし、はい、60% 近くの子どもが参加してたんですよね。うん、リアルオンリーじゃなくて、はい、こういったオンラインバーチャルもともハイブリッドでやるのが正解なんだろうなと思います。うん、あとうちの学校であの、はい、すごい例があったんですけど、肢体不自由の後頭部に今度1年生入ってくる子だったんですが、はい、中学校からうちの学校に入るっていう形だったんですね。うん、でその子は実は不登校だったんですよ。まあ、うちの学校に入学して、まあ、1年生だったのでずっと授業がなかったんですが、うん、はい、オンラインでやるよっていう形で、はい、最初はベネッセのクラッシーっていうので、あ、はい、あの文字だけでつながってたんですね。うん、で結構その子文字の返事が返ってきてたので、はい、教員がメール交換みたいな感じなんですけれども、うん、はい、やってたところを教員が、いやこの子でも夜中に返してきます、で、あ、こういうのでやっぱ生活習慣ができないんじゃないかっていう話になって、うん、じゃあ先生ズームやってみますっていう形で朝の会じゃないけども、はい、決まった時間にあのネットにつないでねっていう形にして、うん、で徐々にそのまず顔が見えるようになったんですね。はい、そのうちにじゃあちょっと勉強してみようかっていう形で、はい、Zoom 使って1対1での授業配信をやり始めたんですよ。うん、そしたらちゃんとその Zoom の授業に出るようになってですね、はい、なんとあの学校再開後は学校にずっと通ってきてます。おお、すごい。毎日休まず来てます。あー嬉しいですね、それ。でその子が書いたアイアンマンを私が Twitter に上げました。あ、そうなんですね。あの学校のアカウントですか？はい、その子がアイアンマンが好きだっていうことがその、はい、事前にネットで分かってたので、アイアンマンの人形を持ってってあげたらホワイトボードに一生懸命書いて、うまいんですけど、え、見てみよう、はい、うまいね、これツイッターに上げていいって言ったらいいですよって。でもやっぱそういうね、そのオンラインすごくハードルが下がったんだろうなと、すごい異例だなと思って。いやすごいですね。それを学校さ担当その来るようになってるっていうところが、その外野感的にあれですけど、めちゃくちゃ嬉しいなと思ってしまって、個人的に嬉しいですね。と休まず来て、いやすごい。最後に一つお聞きしたいのがですね、まあ、先生もずっと特別支援っていうその場所でずっと働いてきたと思うんですけど、特別支援のそういうを目指しているというか考えようとしている子どもたちも結構見ていると思うので、そのやっぱ一般の小中高で働いている先生と特別支援で働いている先生のやりがいって自分なのでちょっと違うと思っていて、もちろん同じだと本当に恐縮なんですけど、山本校長が思うその特別支援学校で働くやりがいというか、そういうのちょっと最後お聞きしてもいいですか？私が実際普通の学校で仕事をしている経験がないので、生徒の時の経験からしか言えないと思うんですが、はい、私はそう変わんないんじゃないかなと思うんですけど、うーん、ね、まあ、私も最初はその特別支援学校なんて全く知らないで教員になって、採用の時に来てって言われたから行って、本当を言えば3年ぐらいしたら中学校に移動したいなとは最初は思ってました。なんでかっていうと、まあ、バスケットやってたので中学校で部活をやりたかったんです。あー、なるほど。同期で入った3人も、はい、私の他は体育だったので、3年ここで頑張ったら、はい、本当に中学校に出ようなって言ってたんですけど、1学期7月ぐらいでもうずっとこのままでいいやって思っちゃった。やっぱり子どもたちがすごく純粋で、はい、本当にストレートなんですよね。はい、
そういうところで本当にあの子どもたち、まあ、可愛いなっていうか純粋だなっていう、うん、素敵だなっていうふうに思えたので、もう全く異動なんて考えずにですね、ずっと特別支援になったんですけど、ね、自分も、まあ、教員を途中で、まあ、目指すようになってですね、うん、あでも養護とか特別支援もいいなって思ってる時もあったんですけど、うん、そういった子どもたちのまっすぐというかピュアなところっていうのがやっぱりあるのすごい感じてたので、それでなんかどっちかというとやりがいというか部がちょっと変わってくるのかなって思ってたんですけど、でも逆に先生の意見を聞いて、そうかそう違くないよなってちょっと反省しました、その部分は。はい、まあね、あの中高生の方が難しかったりしますからね、なかなかストレートじゃない分ね、はい、でもやっぱり本心はみんな子供はこうなんだろうなって、うん、あの逆にそういう特別支援に関わったから思えるようになりましたよ、はい。冒頭で話した学校紹介の VTR あるじゃないですか、 YouTube に載ってるやつ、あれもぜひあのこの、ね、動画見てくださったの子に見てほしいなと思ってて、でどういう勉強してるかも想像つかないと思うんですけど、なので見てもらって、はい、自分は小中高生にこうアプローチをしてるような活動をしているんですけど、まあ、もちろん大人の、ね、理解を変える方がいいのかもしれないですけど、でも小中高生が例えば特別支援で行ってる子たちがこういう子たちだっていう認識が広まったら、その子たちが大人になっていって、もっと広まっていくのかなって思っていて、無知って一番怖いと思っているので、概要欄に貼らせてもらいますんで見てもらえたら嬉しいなと思います。あの私もあの特別支援学校の子たちだって、はい、こんなすごいこともできるんだよっていうのは、はい、どんどん発信していきたいと思っててですね、ぜひあの学校のツイッターフォローしてたら見れますかね、自分。ぜひフォローしてください。給食とかも 見れますし。あ、わかりました。アイアンマンと給食まず見させてもらいますので先生本当お忙しい中ありがとうございました。また今後ともどうぞよろしく。ありがとうございました。ありがとうございました。